エモンレポートへようこそ。今回は初心者必見スマイルカーブライブ配信を分かりやすく解説。ハイローバンドやエリスチャートなど質問が多い部分など、スマイルカーブライブ配信に表示されてるもの全部説明していくよ。スマイルカーブライブ配信はオプション取引の情報の宝庫だよ。これが読めるようになれば、今はどのスプレッドを仕掛けるべき時なのか、またそのエントリーやエグジットのタイミングなどもかなり正確にわかるようになるから、今まで盲目的にやっていたトレードのパフォーマンスは劇的に向上すると思うよ。オプション取引って正しい方向で勉強を積めば積むほどパフォーマンスが上がっていくから楽しいし、やりがいがあるよ。そうだね。エモンレポートは勤勉なみんなのためにオプショントレードの勉強になる動画をどんどん公開していくよ。気になる人は今のうちにチャンネル登録しておいてね。質問や動画のリクエストがあればどんどんコメントしてね。それでは行ってみよう。スマイルカーブとは、スマイルカーブは IV をストライク権利行使価格ごとに横に並べて視覚的に分かりやすくしたグラフのことだよ。 IV とスマイルカーブのことは EP8 の完全解説の動画で詳しく説明したね。 IV はインプライドボラティリティのことだったよね。そうだね。簡単に復習しておこうか。 IV は別名オプションボラティリティとも言われ、オプションプレミアムオプション価格からブラック・ショールズ方程式を逆算して求めたオプション独自のボラティリティのことだね。同じボラティリティでも一般的なヒストリカルボラティリティとは全くの別物ってことだったよね。この IV をストライク順に横に並べて線でつなぐ。するとストライクのゾーンによって緩やかな傾向があることがわかる。大体は FOTM プットに向かうほど IV は高く ATM に向かうほど低くなる。 ATM から OTM コールにかけて IV はさらに低くなり、 FOTM コールに向けて再び IV は高くなる。笑顔で口角が上がった口元に似ているからスマイルカーブだね。スマイルカーブって見方がわからないとただの意味不明なグラフだよね。レモンスマイルカーブ見ずにトレードするなんて、真っ暗闇で闇雲にボールを蹴ってゴール決めようとしてるくらい無謀なことって言ってたね。ここはあえて厳しいことを言うけど、控えめに言ってもスマイルカーブなしにオプションいじるとかありえないね。オプションが何の取引で自分はどこを目指していて今何をやっているのか全く分かってませんって言ってるようなもんだよ。レモンもオプショントレードを始めたばかりの頃はスマイルカーブなんて気にもしてなかった。でもこれオプション取引に欠かせない貴重な情報がたくさん詰まっているんだよ。スマイルカーブの重要性を教えてもらい理解できるようになってからはトレードのパフォーマンスが爆上がりしたのは言うまでもない。だから意味不明と言わず、ぜひこの動画で見方を覚えてトレードに活かしてほしいよ。オプション取引はボラティリティの取引と言われる通り、スマイルカーブの形状の変化を観察して高い IV を売り、安い IV を買うといった IV の鞘取りを行ったり、また盛り始めた IV を買って先物ミニを当ててデルタを消し、さらなる IV の高騰を取りに行ったりするよ。デルタはマーケットの方向性リスクのことだったよね。そうだね。さっきも言ったけど EP8 の完全解説の動画ではデルタのことや他にもオプション取引に絶対必要な重要なことをまるっと1本の動画にまとめて説明しているので、まだ見てない人はこの機会にぜひ見ていってね。話それちゃったけど、それで異常に高騰した IV を売って IV の回帰特性を狙いに行くのもボラティリティトレードだね。そうそう。オプショントレードは何をするにも 100% 必ずこのスマイルカーブの変化を観察追跡しながら行うので、まずはスマイルカーブがなければ何も始まらないってことさ。レベル191の動画でも言ってたけど、スマイルカーブの変化をお金に変えるのがオプション取引ってことね。レモンレポートのスマイルカーブ。こら尻尾でお行儀悪いぞ。レモンレポートのスマイルカーブライブ配信は先物オプションの取引時間すべてをカバーしているよ。先物オプションは平日はほぼ24時間営業、祝祭日でも祝日取引がある。これに対応するためにエモンは土日以外ほぼ前日毎朝毎夕の市場代わりに手を動かして尻尾でしょ。スマイルカーブライブ配信をセットしている。もともとスマイルカーブライブ配信は出先でもちょっとした時にスマイルカーブを確認できれば便利だなって思って自分のために始めたことなんだ。それでこのチャンネルを立ち上げ、せっかくなので数名のオプショントレード仲間とシェアすることにした。すると意外とこれが好評でね。へえ、また既視感が。スマイルカーブライブ配信を続けていると偶然にもマーケットの混乱を捉えることがあるよね。サプライズ発表とかなんとかショックとかね。過去に巻き戻ってその時のスマイルカーブを映像として見れるでしょ。
これが非常に便利だっていうのさ。復習で使ったり教材にもなるってことね。このスマイルカーブライブ配信が教材として活用できるとは想定外だった。だからこれはオプショントレードで高みを目指す戦友全員の共有資産になると思ったんだ。であれば1日も欠かすことなくライブ配信を続けて、その全てを保管しちゃおうというわけさ。だからできる限りスマイルカーブライブ配信を続けようと思っているよ。いやほんとこのチャンネルのスマイルカーブのアーカイブは戦友だけじゃなくむしろオプション界の資産でしょ。 YouTube のライブ配信は高画質で配信すればするほどディレイが発生するよ。レモンレポートのスマイルカーブライブ配信は情報の速報性を優先してギリギリまで画質落とし、なるべくディレイが起きないようにしているよ。それでも30秒くらいは遅れるけど仕方ないね。スマイルカーブライブ配信はオプショクギルドで配布中の 0.7K スマイルキャッチャーを改造して作ったものだよ。じゃあ MS エクセルで動いているってことかな。そうそう、中身は MS エクセルさ。レモンレポートのオプションプレミアム。ねえねえエモン、スマイルカーブは IV を並べて表示したグラフってことは分かったんだけど、そもそも IV の算出にオプションプレミアムを使ってるじゃない。このスマイルカーブライブ配信はいつのオプションプレミアムを使っているの？リアルタイムの板情報を使っているよ。例えば10円買い11円やりの板になっていて、それぞれ5枚ずつ注文が並んでいたとするね。この場合のオプションプレミアムは中間を取って 10.5 円になるよ。じゃあ10円買いに8枚11円やりに2枚だったら10円 ×8 枚プラス11円 ×2 枚割る8枚プラス2枚イコール 10.2 円になるよ。ああなるほど、板の厚みによって加重したオプションプレミアムになるのね。そうそう、この方法ならスプレッドが開いている時にも対応できるし、新たな約定がないまま相場が走っていたが大きく変わってしまった場合でも現在の実勢を反映したオプションプレミアムが計算できるよ。もちろんアルゴに意地悪やインチキをやられていたがおかしいこともある。でも先物と違ってオプションは流動性が薄いから、これが現状考えられる最も合理的なオプションプレミアムの決定方法かな。こうして計算したオプションプレミアムから BS 式を逆算して IV になるんだね。なかなか細かいところまで考えられててすごいね。スマイルキャッチャーは先人たちの英知の結晶さ。これをエモンレポートの公式ツールとして使わせてもらえてとてもありがたく思っているよ。データパネル。それじゃデータパネルだよ。まずこの部分から見ていこうか。ここは現在時が秒単位で表示されているよ。みんなの手元の時計と比較してどのくらいディレイしているか確認してね。たまに YouTube の再生バーが右端になっていなくて数時間前のスマイルカーブを長時間見ていたなんてことがあるから気をつけてね。あるある。次、ファーストマンスは記事価、セカンドマンスは記先だね。 225F は先物価格。それぞれ記事価の原値と記先の原値だよ。ここは前日からの騰落幅で、ここは前日からの騰落率を表示しているよ。前日からのっていうのは前日終値のことだよね。そうなんだけどエモンレポートでいう前日終値は一般的な前日終値とは少し違うんだ。正確にはエモンレポートでは前日の15時9分時点の値を前日終値としているよ。何か事情があるの？オプションは流動性が薄いストライクが多く、引け板合わせで異常値が出やすいんだよ。ああ、引けた後のスマイルカーブってよくガタガタになってるもんね。そうなんだよ。このままだと異常値が終値になってしまう。異常値をそのまま前日終値にすると翌日の前日比較値がわけわかんなくなるね。だから15時10分の板寄せに入る直前の15時9分、ザラバが終わるギリギリの時間の板から計算した価格を前日終値としているよ。だからエモンレポートで前日終値と言ったら15時9分の値だと思ってね。ザラバであればマーケットメーカーがバッチリ仕事してるから比較的綺麗なスマイルカーブだよね。JPX は将来的に先物オプションの取引時間を変更する計画があるから、レモンレポートのスマイルカーブライブ配信もその変更に合わせていくよ。今は前日終値の時間は15時9分だけど将来的には変わる可能性があるのね。そうそう、その下の ATM、IV はそれぞれ記事価と記先の ATM の IV の原値と前日比だね。一番下のリメイニングは記事価と記先それぞれの満期までの残存営業日数を実進数で表示しているよ。小数点第4桁目は約7秒ごとにカウントダウンするから、相場に動きがない時でもスマイルカーブが動いていることを確認できるよ。先物15分足チャート。次はこの部分日経225 15分だよ。それぞれ白色が先物の原値、
グレーは先物前日終値15分のラインチャートで表示しているよ。で、こんなどこでも見れる先物現値と前日終値をわざわざこのエモンレポートで見てもらいたいわけじゃない。重要なのは次に説明する部分だよ。ハイローバンド。そう、ハイローバンド。この指標は以前からオプショントレーダーの間では広く使われているもので、エモンが少し改良してなんとなく名前を付けたものだよ。青はハイローバンドのハイライン、赤はハイローバンドのローラインだよ。で、ハイローバンドが何を示す指標かというと、これは修正 IV による1日の先物の変動幅の増加減を示しているんだ。修正 IV。修正 IV とは ATM とその周囲数本のストライクのリアルタイムの IV を元に算出した IV で ATM 単体の IV より実勢に近い IV になっているよ。 EP8 の動画で IV の1単位は1年って話をしたよね。この修正 IV から1日あたりの修正 IV を割り出して1日あたりの先物の変動範囲を算出。それを先物の前日終値から引き直したもの。これがハイローバンドだ。ちょっと難しいな。簡単に言うとハイローバンドは現状オプション市場が織り込んでいる1日の先物の変動幅の範囲を示しているよ。今の IV なら先物は1日にこれくらい動くよってことかな。そうそう、ボリンジャーバンドの IV 版ハイラインとローラインはそれぞれプラスマイナス1シグマラインだと思っていいよ。よくエモンハイローバンドのハイラインに先物がタッチでエントリーとか言ってるよね。ハイローバンドはスプレッドを仕掛けるタイミングを測る指標に使えるんだ。ハイラインもしくはローラインに先物がタッチしたからここで抜けるとか跳ね返されるとかテクニカル的に使うだけでなく、抜けたら IV は現状から上昇せざるを得なくなり、抜けなければ IV は低下か警戒感により上昇かいずれか変化が起こりそうなポイント、タイミングだということがわかるよね。そっか、ハイラインもしくはローラインは相場の節目を示していると言えるのね。現にここハイラインのところで一悶着あって揉んでるでしょ。ほんとだ、チャートポイントっぽくなってるね。レモンレポートにはバンドを抜けるとさらに当倍程度まで動くことがあるって書いてあるね。前日終値からハイラインもしくはローラインまでと同じ値幅を抜けた後にさらに走るということだね。さっきのボリンジャーバンドの例えで言うと、プラスマイナス1シグマラインを抜けるとプラスマイナス2シグマライン相当まで走るというイメージだよ。そうなることもあるしそうならないこともあるから参考程度に覚えておくといいと思うよ。大体のケースはハイラインローラインで跳ね返される感じ。それは何とも言えない。わからないな。わからないことは考えないようにしよう。相場の方向性は多分誰にもわからないし当てられないところなんだと思うよ。そもそもオプショントレードはそこを予想する必要はないんだよ。だって3対2の法則で抜けても抜けなくてもどっちでも取れるスプレッドを仕掛けるからね。分かりようもないことに頭を悩ませなくても大丈夫なんだよ。ここでレベル192の動画で出てきた3対2の法則と各スプレッドの仕掛けるタイミングの話につながるわけね。オプショントレーダーは思惑はあっても予想はしない。それでも利益が取れるのはオプショントレードの優位性の一つだね。こんな感じでハイローバンドのハイラインとローラインはいろいろと動きが出てくる場所で、オプションマーケットの視点から見たチャートポイントを示していると言えるよ。特に IV が変化するタイミングなので、オプションポジションのエントリーやエグジットのタイミングに使えるね。薄い点線は何？薄い点線はリアルタイムの修正 IV から算出したハイラインとローラインだよ。リアルタイムの修正 IV だからその都度広がったり狭まったりするよ。暴落や暴騰が起きると先物の動きに追従していく感じ？その時は先物と IV のどちらかが先行するから、先物がハイラインまたはローラインの内側にいるのか外側にいるのかによって IV がどの程度割安かまた割高か比較検討できるよ。また重要アナウンスの前などのイベント盛りが起きれば先物が動いていなくてもハイローバンドは勝手に拡大していくよ。イベント盛りの規模感がわかるね。実践のラインの方は前日終値の修正 IV から算出した H ラインと L ラインだよ。前日終値の修正 IV だから非同士で固定値だね。そうそう、場中にどの程度ハイローバンドの拡大縮小が起きたのか比較のために描画しているよ。ねえねえエモン、ハイローバンドのハイラインとローライン付近がオプションスプレッドのエントリーとエグジットのタイミングになっているのは分かったけど、そこまで到達することはあまりないよね。そうだね、その時の相場月にもよるけど多くても月に数回程度かな。大体はハイラインとローラインのレンジ内に収まった動きってわけでしょ。もしポジションを取ってなくて
先物がずっとハイローバンドのレンジ内にいるときはどうするの？何もしない。何もしない？ EP1 の20の儲かる投資のルールで説明したケンするだよ。ああ、ケンすることは生き残るために最重要なことの一つだって言ってたね。そうそう、先物がハイローバンド内に収まっている期間というのはそもそもマーケットに大した動きはなく、近々に重要イベントが控えていない限りは IV も低下傾向にあるはずだよね。確かに。そんな時にあてもなく大きく動くことを期待してロングスプレッドを組んで待っていてもただお金をばらまくだけだ。そうかといって IV が低下している状況でわざわざ安いオプションを売ってショートスプレッドを作りセータ取りをするのも得策とは言えない。いずれにしても3対2の法則の条件には当てはまらないのだから、エモン的には何もしようがないという状況だよ。そっか。エモンはトレードで負けるのが大嫌いだから、負けるくらいなら何もしない方がまだマシという理屈に基づいてトレードをやっているよ。だから負けトレードを極限まで減らすことにこだわっている。一つ、ポジションを取るのは必ずハイローバンドのハイラインやローライン付近で、2つ、かつ3対2の法則の条件が揃った時だけ、そして3つ、3対2の法則に適合するスプレッドのみを組むというルールを徹底してやっているよ。適合するスプレッドもレベル192の動画で3対2の法則と一緒に解説したね。先物がハイローバンドのハイラインやローライン付近に来ても3対2の法則の条件が揃わなければスルーするってことだよね。その場ではスルーするよ。例えば暴落局面から強烈なリバウンドが起きて先物がハイライン付近まで戻ってきたとする。通常であれば先物がハイライン付近に到達したのならプロテクティブコールやコールバックスプレッド、リバースコールカレンダースプレッドなどコールのガンマベガを買っていくスプレッドを仕掛けるタイミングになるよね。でも暴落からのリバウンド局面なのだから、その時コールの IV はモリモリの状態になっているはずだ。暴落からのリバウンド局面では先物が反発しながら暴落中に持ったスマイルカーブはどんどん剥げていく。つまり通常なら上げの P モリ C ハゲとなるはずのスマイルカーブの動きは上げの全ハゲに変わるんだ。後でまた少し触れるけど、暴落局面のスマイル物語だよ。そんな時に先物がハイライン付近に来たからといってコールのガンマベガを買っていくスプレッドを仕掛けてもさらなる先物上昇でコールはハゲてやられてしまう。教科書には先物上昇でコール返って書いてあるかもしれないけど、これこそ典型的な理論と実践の違いで、そんなことじゃオプションは食えない。下げウィン、上げルーズ、横ルーズ、これじゃ3対2の法則にならないよね。下げ、上げ、横の3つのパターンのうち2つのパターンで勝てないなら3対2の法則に合致しないので、この場合で仕掛けることは完全にスルーしないといけない。なるほどね。3分の1でしか勝てない賭けなんてあまりにも分が悪すぎるよね。これこそまさにケンする時ってことだね。翌日になって3対2の法則の条件が揃ったなら、その日の先物がハイラインやローライン付近にいなくても前日に先物水準はクリアしているということでエントリーすることはあるよ。こんな感じでルールはあっても裁量トレードだから再現性はないのだけど、結果的にエモンにとってはこのトレードのやり方が最も勝率が高く、かつ同時に高ペイオフレシオで高プロフィットファクターの裁量パフォーマンスを出す方法になったよ。こういった自己ルールを作ってトレードに条件を課すことでポジポジ病を克服できて精神面が安定する効果もあるよね。それじゃあ1ヶ月以上も何もしないってこともあるの？普通にあるよ。もう何年もこのルールでやってるけど、何もしなかった期間は最長で3ヶ月くらいかな。でもトレードスタイルは人それぞれだから、何もエモンのやり方が唯一の正解というわけでもないね。エモンだってある特定の局面でこれは鉄板でいけると思ったら、先物がハイラインやローラインにいなくても確信犯的にルールを破ってポジションを取ることだってあるんだ。それはエモンレポートではイージーモードと呼んでいる相場付きになるけど、まあそんな相場は数年に一度程度しかなくめったにやってこないね。へえ、イージーモードの相場見てみたいな。生き残っていればいずれやってくるよ。実弾トレードと言わず普段からシミュレーショントレードだけでもやっていれば、イージーモードの相場になれば、ロング系スプレッドであればどのタイミングで何をやってもいつもより簡単にサクッと評価益が乗るから、すぐにマーケットに環境の変化が起きたことがわかるよ。普段のロング系スプレッドなんてヒーヒー言いながらやってるのに、
そんなに楽に稼げるなんてなんだか楽しそうだね。ブログのエモンレポートにはその時のトレードレポートをいくつも書いてきているけど、イージーモードのオプション市場ははっきり言って祭りの様相だ。一度でも経験した人なら祭りの意味がよく分かってくれると思うよ。普段のオプション取引なんてまるで地味インケ的扱いだけど、その時ばかりはオプションと投資系インフルが煽り散らすんだ。でもてはやされ出した時、すでにイージーモード相場はほぼほぼ終わってる。やっぱり普段からの観察と訓練が大切ってことだね。そうだね。オプション取引は独特だから一朝一夕ではうまくいかないものだね。次のイージーモードまでにはオプションが自在に操れるように今からしっかり準備しておかないとね。話してたら楽しくなっちゃってだいぶ脱線しちゃったね。次に行こうか。真のスマイルカーブ。さてスマイルカーブの部分に行ってみよう。スマイルカーブってなんだって話はさっき言った通りだね。一般的にはスマイルカーブというとこの部分のことを言うよ。 X 軸にはストライクが並んでいて、左の Y 軸が IV だよ。黄色がキジカのスマイルカーブ、青色がキサキのスマイルカーブだよ。どうしてキサキよりキジカのスマイルカーブの方が短いの？それは1円槍に貼り付いている FOTM のクズオプションは通常の取引では使わないので、スマイルカーブが無駄にごちゃつくのを避けるために非表示にしてるからだよ。そういうことか。そうそう。でも見えてないだけで内部でクズオプションの存在自体は残ってるよ。だから暴落や暴騰などが起きて1円槍のオプションが1円買い2円槍になれば勝手にスマイルカーブ上に再表示されるから安心してね。薄い点線は？薄い点線は前日終値だよ。なるほど。もっと薄い黄色は前々日の終値だ。オレンジの縦線の実線は先物減値。縦線の点線は先物前日終値だね。薄い黄色の横線の実線は現在の ATM の IV 水準。薄い黄色の横線の点線は前日の ATM の IV 水準だね。例えば今の先物減値の IV は 15% くらい、キジカの FOTM プットの37,000円の IV は 35% くらいというように見ていくよ。昨日から先物は上昇していて IV も上昇しているってことがわかるね。そうだね。この状況は上げの全盛りだね。ここまではどのスマイルカーブでも標準的なものであれば内容も見方も同じだよ。そして2本ある薄い黄色の縦線はキジカのエリスのストライクの位置を示していて、薄い青色の縦線はキサキのエリスのストライクの位置を示しているよ。エリスはエモンレポートでも重要な品質キーワードになってるね。エリスについてはこの後で説明していくね。前日比較のスマイルカーブ。一般的なスマイルカーブだけでももちろん十分なんだけど、レモンレポートのスマイルカーブライブ配信は独自に前日対比のスマイルカーブを追加しているよ。上の部分だね。これがとても便利でね。前日終値をゼロとして現状のスマイルカーブの盛り上げが一目瞭然でわかるよ。 X 軸は真のスマイルカーブと共通のストライク。 IV は右の Y 軸を見るんだ。薄い黄色の線がキジカ、薄い青色の線がキサキだね。水平のゼロラインから上にいれば前日終値から持っているということだし、下にいれば前日終値からハゲているということさ。例えばプット39,000は前日から 4% ほど持っていることがわかるね。点線が前日終わりラインね。そうそう。この場合キジカは昨日は ATM 中心にハゲて終わって今日は盛り返してるね。キサキのスマイルカーブは昨日は微盛りで終わって今日はそこからさらに持ってるってことがわかるね。そうそう。そんな感じで使ってね。プット4万は前日から 2.5% ほど持っているけど昨日は 1% ほどハゲて終わっていることがわかるよ。真のスマイルカーブだとグラフの線が混み合ってる細かい部分の確認がしづらいけど、前日比較のスマイルカーブなら縦スケールの表示範囲が狭いしシンプルな描画だから見やすいね。ここの 0.5% や 1.0% の微細な盛りハゲを観察してトレードに使うんだ。 0.5% や 1% の微細な盛りハゲがお金になるのかって思うかもしれないけど、 EP8 のグリークス完全解説の動画のベガの説明のところで言った通り、スプレッドが持つベガ値によって 1% の盛りハゲで評価損益が変わるよ。例えばレベル188の動画のようにベガを 37.63 積んでるプロテクティブコールなら IV わずか 1% の増減でスプレッドの損益は 37,630 円増減するよ。その動画のポジションサイズは小さかったけど、それでもスプレッドに与える評価損益はなかなか大きいんだね。そうだね。
無視できないレベルの影響があるというか、これを取りに行くのがオプション取引のボラティリティトレードだね。話を元に戻すと、真のスマイルカーブはスキューの根立ちなどスマイルカーブ全体の観察、前日比較のスマイルカーブは今の微細な盛り上げの観察に使うって感じね。前日比較のスマイルカーブは点線の前日終わりラインと合わせて確認することが重要だよ。持ってきたと思ってもただの前日のハゲの盛り返しだったり、ハゲたと思ってもただの昨日の謎盛りのハゲ戻しだったりと、点線の前日終わりラインも一緒に見ないと間違えたスマイル物語の解釈になるよ。スマイルカーブの変化に解釈をつけるのがスマイル物語だったよね。スマイルカーブの変化には連続性のシナリオがあって、これをエモンレポートではスマイル物語と言ってるよってレベル191の動画で説明したね。スマイルカーブの変化をお金に変えるのがオプション取引なのだから、なぜこのような盛りハゲになったのか、これからマーケットがどう動いたらスマイルカーブはどのように変化していくのか、こういったスマイル物語の解釈を考えるのは大切なんだよ。だから間違えた解釈をしないように点線の前日終わりラインも一緒に確認してね。エリスとは一体何ぞって質問多いよね。ここまで真剣にエモンレポートを見てくれているみんなは熱量が高くて意欲もあって勤勉だし、本当にすごいと思うよ。だからこそエリスって一体何よって疑問が出てくるんだと思うんだよね。そうだね。今日はエリスを完全マスターできるように説明していくよ。と言ってもエリスは言うほど難しいものじゃない。今からする説明を最後まで聞いてもらえば、ここまで動画を見てくれているみんななら拍子抜けするくらいすぐに理解できるような簡単なものだから安心してね。よかった。エモンレポートでいうエリスとはデルタプラスマイナス 0.1 のストライクの位置のことだよ。このストライクの位置はとても重要なんだけど名前がなかったので、エモンが便宜的に勝手にエリスと名付けたよ。準惑星のエリスみたい。エリスは ATM から離れた OTM だけど、満期が迫るにつれてエリスもデルタディケイにより ATM に近づいてくるから、楕円軌道で太陽を公転している準惑星エリスの動きとそっくりだ。だからエリスって名付けたのか。 ATM のデルタはプラスマイナス 0.5 だね。そこからコールとプット両サイドに向けてそれぞれ OTM に向かうと、デルタはどんどん小さくなっていく。 OTM プットのデルタマイナス 0.1 のストライクはエリス P といい、 OTM コールのデルタプラス 0.1 のストライクはエリス C と言ってるよ。どうしてエリスの位置が重要なの？ OTM の中で一番使われるオプションだからだよ。まずデルタプラスマイナス 0.1 のオプションということはミニ先物1枚と同量のデルタだよね。だからエリスのオプション1枚につきミニ先物1枚、そういう意味でエリスはデルタヘッジを前提に一番使いやすいオプションだ。次に少し難しい話になるけど、ボンマ、ボルガというベガをさらに IV で変微分した工事グリークスがあってね。ベガのガンマみたいな感じかな。ボンマはベガの IV に対する感濃度を測るグリークスなんだ。このボンマをスマイルカーブ上にプロットするとこういう M 字型になるんだよ。 OTM コールと OTM プットに M 字の頂上があって ATM が谷底だね。何か気づくことある？M 字の頂点がエリスのストライク。ボンマのピークはボンマを見ずともエリスでだいたい近似できるんだ。厳密にはピタリ一致するわけじゃないけど大きくずれることはないよ。ボンマのピークということはそのストライクのオプションが持つ出がちは全オプションの中で IV の変化に最も敏感に反応するということだね。つまりエリスは IV の変化にベガが最も敏感に反応する位置に近似と言えるよ。ベガの特性を最大限に活かしたいオプショントレーダーはこのエリスのストライクのオプションを活用するといいよ。だからエリスは重要な位置なんだね。ボンマとか必須グリークスじゃないから無理に覚えなくてもいいけど、デルタプラスマイナス 0.1 のオプションはベガ効率が最も高く流動性もあって使いやすい重要な OTM ということはプロなら誰でも知っていることだからエリスは覚えておいてね。エリスチャート。そんなエリスの IV の推移をチャートにしたものがエリスチャートだね。スマイルカーブは常にうねうねと動くもんだから ATM の IV の変化とともに OTM プットと OTM コールの IV の変化も合わせてみるのが重要だよね。 ATM とプットとコールのスマイルカーブはそれぞれ別々の動きをするからね。そこでエリスにはそれぞれプットとコールの OTM の代表になってもらうよ。前日終値を0として黄色がエリス C、 デルタプラス 0.1 の OTM コールね。青色がエリス P だよ。デルタマイナス 0.1 の OTM プットね。
つまりこのエリスラインが示すストライクの IV の前日終値からの変化の推移を15分のラインチャートで表したものがエリスチャートというわけさ。このエリスチャートによるとデルタ -0.1 の OTM プットであるエリス P は 2% ほど持っているね。そしてデルタプラス 0.1 の OTM コールであるエリス C はほぼ横だね。プットは持ってコールは横。さっきの前日比較のスマイルカーブからは FOTM コールはハゲていることが確認できるから、この状況は上げの P 盛り C ハゲが拡大してきているということがわかるね。なるほど。先物や IV が大きく動いている時などエリスのストライクの位置がバチューに変わっていくことがあるよ。大体は隣のストライクに移動するだけだからあまり影響はない。でもこれは前日終値と比較しているチャートだから、短時間の間にストライクが数本も移動されると前日終値から数本もずれたストライクとの IV の差を比較してしまっているという状況になるね。だから短時間で相場が大きく動いている時はそれだけ情報の正確性も低下するってことを考慮しておいてね。短時間に相場が大きく動く時って2020年のコロナショックくらいの規模感かな。いや、そこまで歴史的に名前が残るほど大きななんとかショックの話じゃない。年に1回2回レベルで来る無名だけど短時間に相場が大きく動く局面の話だね。コロナショッククラスほどになるとマーケットからマーケットメーカーが完全撤退するから、そもそもプットコールパリティの法則を含むオプション理論自体が機能しなくなってオプション市場は崩壊するよ。そんな時はエリスチャートというよりスマイルカーブそのものが役に立たないね。ちなみにこの棒グラフの部分は先物の騰落率だよ。青色の点線とオレンジの点線はハイローバンドのハイラインとローラインをパーセントで示してるよ。あ、なるほど。この画面のケースだと前日終値の IV だと先物は上下に 0.83% 動くことを織り込んでいたってことね。そうだね。9時15分くらいにハイラインを上に突破してから同時に IV も上昇してハイローバンドも広がっていることがわかるね。先物15分足チャートに表示されているのと同じようにリアルタイムで拡大縮小するバンドも装備してるのね。本当によくできてるツールだな。レモンレポートのスマイルカーブライブ配信の見方は分かってくれたかな？トレードに必須の情報ばかりで驚いたよ。これが YouTube でリアルタイムのものが見れるって言うんだからオプショントレードに活用しない手はない。そうだね。レモンレポートのスマイルカーブライブ配信からオプション取引に最低限必要なマーケット情報は得られると思うよ。あとはグリークス計算ができるポジション管理ツールが必要だね。でも EP8 の動画でも明らかにした通り証券会社のポジション管理ツールは結構適当だからあまり信用しすぎない方がいいと思う。むしろノラアプリで優秀なものがいくつかあるよ。レモンレポート公式コミュニティの奥色ギルドでギルドメンバー向けに配布しているスマイルキャッチャーは基本的なスマイルカーブとポジション管理シートが一緒になった総合オプション取引ツールだよ。さっきも言ったけどスマイルキャッチャーは MS Excel で動いているからトレーダーの好みに応じていくらでも改造できるところがおすすめだよ。改造して使っていいの？いいよ。ゴリゴリにカスタマイズして使ってもらう前提のシンプル設計だから個人利用の範囲でどんどん魔改造してね。でも著作権があって商用利用と二次配布は絶対に NG だよ。改造品の二次配布は奥色ギルド内に専用チャンネルがあるから必ずそこでやってね。詳しくはブログのエモンレポートを読んでね。この状況か。そのポジションで週越えするなんて大丈夫？もはや正気の沙汰ではないよ。裸売りではなんだからとこねくり回して結局レシオ風スプレッドにするのはオプション売り脳の典型的な発想だ。次回エモンレポート 3.11 東日本大震災。あの日エモンはこうして吹き飛んだ。最後までご視聴ありがとうございました。